瞳に映る星々が過去の輝きを彼女にもたらす。でもその中に彼女の記憶に関するものはない。ピタ。彼女は広い宇宙の星々を一人で渡り歩くさすらい人。でも彼女に会ったら早く逃げて。じゃなきゃ。なんてね。安心して。ビタは人助けが好きだからね。友人、そしてガイドとして君のそばにいよう。難しい戦闘はビタに任せよう。いざという時はビームを放つおもちゃを貸してくれるし、彼女は一番信頼できる仲間だから。誰とも息がぴったりでいろんなサポートをしてくれる。そんな彼女は好き。本題に戻ろう。戦闘中のビタには2つの形態がある。毒攻形態の時、必殺技ボタンで精神形態に入ると技も変化するよ。毒攻形態中は武器スキル後に強化通常攻撃 3,4 段目を放ち、ヒビを作って敵を吸い寄せる。精神形態中の武器スキルはスタージャンパーがビームを放つよ。その後は強化通常攻撃 3,4 段目を仕掛け、霊式を回復させよう。霊式が最大になって分岐攻撃を放つと、スタージャンパーがパンチで雷ダメージを与えるんだ。おすすめ武器装備中はリング EP を追加回復できるから、より早くバースト状態に入れるよ。必殺技はスタージャンパーがフィールドを展開して強力なビームを放ち、高い雷ダメージを与える。停滞領域効果も発生するよ。無存の木の加護を受けるビタはリングキャラにバフ効果を付与できる。バースト状態に入るとスタージャンパーが連続攻撃を仕掛けるよ。その後は分岐攻撃が発動して、同時にチームメンバーの戦力がアップする。さすがビタだね。共鳴チームの場合、バースト中はスタージャンパーと共に戦い、共鳴の印を活性化させ追加ダメージを与える。精鋭チームではバースト中に影の従者として登場するよ。バーストか必殺技発動後は敵全体の火ダメージをアップさせ、その上チームメンバーの元素物理耐性貫通も上げられるんだ。ビタはもうみんなと仲良くしてるみたい。さて、楽しいことを探そうか。ちょうどいい相手がいたね。 QTE 出場後は武器スキルが発動するから、強化通常攻撃 3,4 段目を放とう。精神形態に入ったら武器スキルと強化通常攻撃で霊式を最大にして分岐攻撃を発動させてスタージャンパーを呼ぼう。最後は必殺技で宇宙からの衝撃を味わわせてね。バーストに入ったらスタージャンパーを登場させて雷ダメージを与えた後に分岐攻撃を発動して、その後は武器スキルと通常攻撃で霊式を最大にして再び分岐攻撃を放って、必殺技で一気に片付けよう。イニシエの楽園では雪煙、親愛、毒波の祝福を選んでバースト中のダメージを上げよう。攻撃ボタン連打でスタージャンパーを呼んで、武器スキルと強化通常攻撃で霊式を最大にして、攻撃ボタン長押しで霊式解放モードに入ってスタージャンパーを起動させ猛攻を仕掛けてね。もちろん先制、願望、毒波の祝福でアストラルチャージ中の火力を強化しても OK。 精神形態に入ったら武器スキルと強化通常攻撃で霊式を最大にして、分岐攻撃で武器スキルのクールタイムをリセット。そしてまた武器スキルと通常分岐攻撃を繰り出す。最後は必殺技2段目で敵を殲滅しよう。ちなみにあなたのためにある物語を装備すると専用刻印を早く入手できるよ。軽量化モード中でも有効だからね。自由に星を旅するビタは今何を考えてるんだろう。彼女がどこに向かい、誰と出会って、
その目でどんな景色を見るのかは君がそれを見届けて。だって彼女との旅は絶対に退屈しないから。